皆さんこんにちは。トルコ2日目の朝です。変更前のホテルは朝食付きで予約をしてありましたので、交渉してこちらのホテルでも朝食をつけてもらいました。ただ泊まっているホテルは朝食対応していないので、隣の系列ホテルに食べに行きます。親切にホテルの方が連れて行ってくださいました。ホテルを移動して本当に良かったと思いました。みんなとっても親切です。やった一番乗り。そしてとっても美味しそう。野菜炒めに春巻きとポテトフライ、オニオンフライにソーセージ、パン類です。ゆで卵にフレンチトースト、スクランブルエッグスープみたいのとソーセージ炒め、トマトと卵炒めにドライフルーツ。そしてこちらはトルコのお菓子とジャム。フレッシュ野菜に、そしてチーズの種類がすごいの。こんなにいっぱい。カットフルーツもあります。8の席を確保。それではいただきます。まずは血糖値のために野菜からとかなんとか言って揚げ物が大好きなんだよな。ここの朝食すっごい美味しかったです。作っている方もすごいにこやかな方で、料理も優しいお味でした。デザートを取ってきました。トルコ菓子とパウンドケーキ、ドライフルーツとブラウニーに血圧のためにスイカです。ブラウニー美味しい。硬いゼリーみたいなの甘い。パウンドケーキすごい美味しい。くるみゆべし、すごい全部美味しかった。お腹も満たされたので冒険に出発しましょう。今から歩いてグランドバザールに行こうと思います。歩いて行ける距離なのが嬉しい。トウモロコシ屋さんのお兄さんがなぜかジュースをくれました。警戒心ゼロで飲んでしまいました。激うまでした。ゴミ箱を見つけました。ジュースのコップを捨てます。そういえば頭の中が1日ずれていました。機内泊があったのを忘れていました。危ない危ない。ちなみに時差ボケの上塗りでここまで来ています。グランドバザールに到着しました。それでは潜入しましょう。わーい。屋根があって中は結構涼しいです。朝9時なのにもかかわらず大変な人出です。とりあえずさらっと流します。キラキラした宝飾屋さんとスカーフ屋さんと話好きの男たち。見た感じ欲しいものはないかな。次に行きましょう。味見でチョコをいただきました。美味しい。こんにちは。これからエジプシャンバザールまで歩いていきます。このエジプシャンバザールまでの裏道が楽しかった。昔ながらの個人商店がいっぱい並んでいました。整った百貨店みたいなのも好きですが、断然面白いのはカオスな感じの商店街です。エジプシャンバザールの門が見えてきました。それでは潜入します。素敵。うわー、とっても素敵です。すごい。天井なんかもすごい凝ってる。エジプシャンバザールもすごいにぎわいです。やっぱり欲しいものはないかな。そして今回悩んだのがトイレ問題。日本のようにトイレがいっぱいあるわけでもなく、無料なわけでもなく、
探している時にすぐあるわけではないので、あったら入るようにしていました。エジプシャンバザールの近くにイエニチャーミーというところがあり、立ち寄ってみます。こんなに素敵なのにすごい空いている。しかも無料で入れました。優しい色のタイルの装飾が美しいモスク。天井に吸い込まれそうでした。お決まりでトルコアイスをいただいてみようと思います。ピスタチオのアイスにしました。あんまりちゃんと映ってなくてごめんなさい。腹立つわ。信じられへん。250リラ、約日本円で1100円です。高いね。お味はねっとりして美味しかったです。エジプシャンバザールのふもとの商店街にやってまいりました。お店の方がお味見をくださいました。甘い。すごい美味しそうなものを食べてる人を発見。吸い込まれます。アイランというトルコのヨーグルトジュースをいただきます。甘さのない濃厚なヨーグルトジュースです。隣のおじさんが食べていたものを隣のおじさんが私の代わりにオーダーしてくれました。この薄いパン別盛りにしてくれればいいのにな。めくるとこんな感じ。美味しそう。それではいただきます。全然食べ方わかりませんが、隣の人をガン見して真似して食べてみます。おそらく全部の具をこのパンの上に乗っけて丸めて食べる。美味しい。こんな感じ。ピリッと辛いケバブはスパイスが効いて少し固めで歯ごたえもあり、とっても美味しいです。そしてどこで食べているかというと、道端で食べています。少し想像しいですが、人間観察をしながら食べるのは楽しいです。というか逆にジロジロ見られてるけど、すごい美味しかった。ごちそうさまです。それではまた探検をしながらホテルに戻ろうと思います。思ったんですけど、トルコの男の人って本当お茶するの好きだなと思いました。あと何人か集まって何やらいつも楽しそうに話しているのをよく見ました。気になるものを写真を撮りながら帰ります。旧市街と呼ばれているところのエジプシャンバザール、グランドバザール、ブルーモスクなどは歩いて回れることが分かりました。トルコのオレンジジュースが異常に美味しいので休憩をします。ホテルに帰って1時間昼寝をしてしまいました。今から新市街の方へトラムで向かおうと思います。イスタンブールはトラムや地下鉄を使って主な観光スポットなどを自由に自分で回ることができます。ガラタ橋を渡って新市街へ行きます。歩いて渡ることもできます。新市街に着きました。おしゃれなスポットがいっぱいあるそうです。しゃれてる。すごい美味しいと言われているサバサンド屋さんに向かっています。人だかりができているあそこだと思います。そうだ、ここだ。早速並んでみましょう。私サバ大好きなんです。すごい並んではいますが、進みは早いです。中で注文をしてお金を払って席で待ちます。てかサバでかくないですか？注文してすぐ届きました。160リラ、約700円です。それではいただきます。
やばい。美味しすぎる。サバは大きくてすっごく柔らかい。味は濃いめですが、スパイスが効いていて、ライムやレモンなどの爽やかさも感じます。サバの生臭さは一切感じませんでした。ここの店は100点満点。すごい美味しかった。今から街を一望する新市街のシンボル、ガラタ島に行こうと思います。石畳の急な坂道が続きます。ガラタ島へ向かう道は両側にびっしりお店があり、とっても賑やかです。やっと見えてきました。あれがガラタ島です。ガラタ島は高さ67メートルの見張り塔。中に入れるみたいなんですけれども、とっても高いので私は入りません。違う角度から見てみました。こちらの素敵な通りで結婚写真の撮影をしていました。3組ぐらいいました。皆さん美男美女ばっかり。暗くなると危ないのでそろそろ帰ろうと思います。オレンジ色のうさぎ新市街の方は旧市街より現代風のおしゃれな感じがしました。私は旧市街のカオスの方が好きです。ホテルの近くに帰ってきました。今日もまたお釣りを投げてよこす商店でビールを買って帰ります。今日の反省会と一日の無事に乾杯。トルコのタバコの喫煙率はすごい高いと思いました。物価も観光地なのでやや高いと感じました。そして親切な人とおっかない人が半々ぐらいの割合で当たりました。観光地だからかな。この部屋が地下だからなのか、洗濯物が全然乾かないで困っています。でもね、今日も騙されたりそれにあったりすることもなく一日無事でした。そしてトルコのビールが美味しい。最高。おやすみなさい。